知らなきゃ損。日本の犬たちの個性。柴犬は独立心が強く、自分の時間を大切にする。日本スピッツは真っ白な毛は汚れが目立つが、泥は時期が良い。シンは前足を高く上げて歩く独特の歩き方をすることがある。日本テリアは日本唯一の短毛スリム系小型犬。土佐犬は刀剣文化では勝負前に睨み合いを行う。